ターファンのみんな、本日のレースは地球一周大レースじゃなくてイタリアからお伝えします。さてレースはすでに始まっている。スターターは今回出番がないね。すごいスピードでくねくねとの回りくねった道を走っていく。一歩間違えば崖の下へ真っ逆さま、大変危険だ。あっと骸骨 1.3 かぶり折れ、道を外れて急降下。おっとっとっと、骸骨の素早い動き見事に復帰した。トップを狙うレーサーたち、これよりパスタで有名なクインターンへ。おーおーおーおおお、チャロチャロチーズコンマ6がトップに躍り出た。続々とやってきた。あっとスパゲティの中へ三者とも突入だ。スパゲティに絡まって身動き取れない。いやーごっくんと、あのちょっと塩味が濃かったね。さてここからは全マシンゴンドラに乗ってのレースだ。わあ、ありがとう。おや、あの二人見覚えがあるぞ。これでレースは俺様のもの、この竿を使えばね。あら、これで漕いでいくのね。いかにも船の旅って感じ、いいわね。おや、世の中にはよく似た人もいるもんだね。あの人なんか全くケンケンそっくりだよ。こんなこと何やってんだよ、急ぐんだよ。ゲン、不正な勝手なこと嫌がって。いや、よいしょっと、竿がダメになっちゃったよ。本当だ、流されちゃう。どうだい、私がさて各マシン、今度は有名なピサの斜塔へ向かっている。ピザ、ピザできた塔かい。あ、急げよ、飛ばすよ。ブラックマオ現在2位、でもトップのヨギベアはだいぶ先だよ。ここらでちょいとした手を打って後のやつらを足止めするぞ、ケンケン。分かった。危ないよマック。うわっ、うわっ、よくもやったな。あれがそのピザの塔ってのは。ここがピサの斜塔だよ。どうせ食べ物のピザとこのピサを間違えたんだろ。間違えてないよ、僕が言ったのはあそこだよ。泥棒、これこれ、大好物のピザパイだ。レースは終盤、駅馬車ビーグル5000がトップです。お、来たな、今度はこっちの番だ。こいつをお見舞いしてやる。これでも食らえ、ブラックマオ。優勝は誰か、駅馬車ビーグル5000だ。マックとババアルイの優勝です。そしてビリア・ブラックマオの00マシンターボ。ちくしょう、やられたね。マックとバーバー類に贈られる商品はイタリア名物オリーブオイルだ。マック優勝した気分は。まあ、オリーブのように転がってオイルで滑り込んだってとこかな。